レンチンで全部加熱するんじゃなくて、放置が結構ポイントですね。めちゃくちゃしっとり仕上がってます。寄った絵にも耐えられるぐらい超ジューシーです。もう滴ってますもんね。ここ食べてるみたいさあ今回もババッとババご飯ご視聴いただきありがとうございます。今回はレンチンサラダチキンを作っていきたいと思います。レンチンサラダチキン、材料はこちら。鶏むね肉 250g ぐらい、砂糖小さじ2、塩小さじ2、水 600cc、 タレ、材料はこちら。鶏ガラスープの素小さじ1、合わせ味噌小さじ2、みりん小さじ2、お酢小さじ3、一味唐辛子少々。じゃあまずはこちら、お砂糖は小さじ2です。お砂糖を入れるとサラダチキンがしっとりと仕上がりますんで、甘いと感じるような味付けにはならないので。で、お塩です。で、これでお水をまず作ります。ブライン液というやつですね。じゃあお水を、で、これを溶かします。鶏肉とか売られている状態、結構パサついてたり水分がなかったりなくなってたりするので、こちらをこれで保水する感じですね。で、こちらに鶏胸肉ですね。で、皮が苦手な方はもうこの段階で皮は外しても大丈夫です。今回は皮も食べれるので僕はこちらにつけたいと思います。で、こちらにラップをします。買うとね、意外とサラダチキンも高いし、結構味がついてるものがね、しょっぱめに味がついてるものが多いので、レンジで作れればね、簡単ですか。で、こちら入れます。耐熱ガラスに入れてレンジで600ワットで加熱します。じゃあその間に簡単にできるタレを作っていきます。まず鶏ガラスープの素小さじ1ですね。お酢を小さじ、3いきましょう。小さじ3。みりんのアルコールが入っているものの場合はこれでレンチンしてアルコールを飛ばしてください。今回はそのまま使います。みりん風調味料とか多分ね、お酒入ってないんですよ。はい、みりんじゃない、みりんみたいなやつですね。で、本物のみりんはアルコール発酵してるんで、だからみりんをお酒代わりに飲む人も昔はいたぐらい。美味しいみりんは美味しいんです、お酒としても。ちょっと甘めのアルコール、お酒弱い人はそれだけで酔っちゃうみたいな。合わせ味噌いきます。酢、みりん、鶏ガラ粉末スープ、味噌ですね、甘めの酢味噌的な。はい、こんな感じに見えますか。で、ここにお好みで一味唐辛子を入れて、ちょっとピリ辛に。で、ここにニンニク入れたりとか生姜入れたりとか、お好みでちょっと調節してもらえばいいですね。もう、はい、仕上がりました。待ちましょう。じゃあね、取り出しましょう。ちょっと熱いので気をつけてください。どうでしょうか。お、いい感じじゃないですか。ちょっとここね、上に出てたんで、ここの部分がちょっとね、火が通りきてないので、ちょっと一旦ちょっとこっちにやらせてもらいますね。なるべくちゃんと鶏肉が浸かるような器で、本当はこれがちゃんと浸かってたらもう一気に火が通ってるんですけど、その間にちょっと皮剥ぎましょう。これね、サラダチキン食べるときにちょっとグニャグニャしてるんで、これで一品作ろうかなと。皮でですか。皮で。え、今思いついたんですか。今です。すごい。熱い、熱い。ちょっと待ってくださいね。チキンスープ、材料はこちら。鶏皮1枚分、ブライン液全量、もやし 100g、 小
ネギ1本、黒胡椒少々。皮はこうね、全部で食べるからグニャグニャして気持ち悪いんですけど、細く切ってしまえば全然あの食感もね悪くないし、いい出汁が出るんで皮からね。いいですね、捨てないっていうのが。そうですね、捨てずに全部使い切ります。じゃあこちらね、ネギの根を切って、これも土に植えれば生えてきますし、あとはこれだけね、あの素揚げとかしても食べれますんで、結構もう本当に小ネギは一人暮らしだったらもう延々生えてきますよ。あの日が当たるとこだと多分育つと思うんで、室内でも。じゃあこれでとりあえず準備は終わりましたね。あ、サラダチキン取り出しましょう。皮を取った鶏肉ですね、切っていきましょう。でこの茹で汁も後で使いますんで、これも捨てずにですね。でサラダチキンを切っていきます。ここですね、ここ、この硬さ、真ん中ぐらい。これがまだこの辺だよっていう方はあのもう一回レンチンしてもいいので、はい。じゃあ切っていきます。いいですね、しっとりこの感じです。綺麗ですね。はい、これでしっとり仕上がってます。もう切った感じがしっとりです。レンチンで全部加熱するんじゃなくて、放置が結構ポイントですね。余熱でこうやって火を入れていくと仕上がりがあのしっとり仕上がるので、でこちらに先ほど作ったソースをかけます。でみりんのアルコールが気になるという人は今あの切ってる間にレンチンしてください、一回ね。でこちらでサラダチキン完成しました。30秒とか温めだけでもいいかもしれないですね、オート温めで。でこちら先ほど茹で汁が出ましたんで、これももったいないのでこちらを使ってスープを作りたいと思います。でまずこちら皮を入れて火にかけます。油を出していきます。出ましたね、鶏油が。で先ほどのサラダチキンを作った茹で汁も、でちょっと味を見ましょう。これさっきあの砂糖と塩を入れてるのでついてますんで、バッチリですね。これそのままちょうどスープです、はい。でちょっと鶏皮を焦がしたんで、鶏皮の焦げの風味も入って、でここにもやしを入れて、はい、最高です。もやしもたっぷり入れて、ちなみにあの鶏皮が本当に食べたくないという人はあの香ばしい香りだけ取って、カス取りで取っちゃってもいいんで、黒胡椒と小ネギを、はい、散らせば、レンチンサラダチキンと鶏皮で作ったスープ完成しました。それではいただきます。じゃあサラダチキンから見てください。このもうしっとりしてる証拠ですよ。くたっといただきます。うん、ここ、うん、ここ食べてるみたい美味しい。余熱でちゃんと火を通したんでめちゃくちゃしっとり仕上がってます。素晴らしい、酔った絵にも耐えられるぐらいしっとり感。わかりますか、これしっとりしてます、超ジューシーです。もう滴ってますもんね、鶏のエキスが。でこれでこのもやしのスープですよ。うまっ、うん、絶妙、うん。この鶏皮の香ばしさと、あとは鶏胸から出たエキスがね、もうバッチリスープです。うまっ、うん。あと今回はサラダチキンのタレで紹介しましたけども、ごまだれと、きゅうりの
千切りを加えるだけでバンバンジーになりますので、しっとりしたバンバンジーね、ごまだれドレッシングで和えるといいと思います。というわけで今回はレンチンで簡単サラダチキンを紹介しました。よかったら作ってみてください。チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。以上、バブごはんでした。